こんにちは、りょういるギターです。今回は日本中のお小遣い制サラリーマンギタリストに捧げる DS1 と DS2 でハイゲインないい音作っちゃおうぜという企画です。まあね、私もサラリーマンですから、そんなにね、ポンポンといいペダル変えるわけじゃないので、そこはちょっと工夫していきましょうという内容です。で、おそらく皆さんクローゼットよく見てください。DS1 と DS2 転がってませんか？そう、その転がってる DS1 と DS2 を直列でガチンと繋いでやれば、それはもうハイゲインなペダルになるわけですよ。いけそうな気してきませんか？そしてバンドでライブやった時に対バンの奴らに見せつけてやりましょうよ。あのギタリストめっちゃいい音出してんなぁと思ってこうペダルボード見に行ったら、DS1 と DS2 だという恐怖心与えてやりましょう。ね、そんないい感じのサウンドを探していくために、今回このギター、東海のレスポールです。まあ、はっきり言って高いギターではありません。わりかし、ジャパンヴィンテージといっても、比較的安価な方のモデルになるので、いや、どうせ高いギター使ってるからいい音出るんじゃんというわけでもないです。そう。これはいけそうな気がしてきました。でですね、早速やっていきたいんですけれども、今回ね、使用するアンプはマーシャルのバルブステート8080モデルなんですが、やっぱり、基本的に我々のようなこのサラリーマンギタリストってそのライブやるとかスタジオ入るって時は、マーシャルのスタックの JCM の800とかその辺か、JC がほとんどじゃないですか。で、やっぱ JC を想定して音作っていきたいんで、今回のこのバルブステートも、ドクリーンな音でやっていきます。こんな音。イコライザーはこんな感じで、ちょっとベース強めのミドル抑えめっていう感じなんですけれども、こんな感じのサウンドをですね、JC でベースとしてセットアップして、歪み足していけばいいんじゃないかなと思います。では、ペダルオンにしていきましょう。はい。では、早速やっていきます。つなぎ順としては DS1 が前段、後段に DS2 となってます。考え方としては DS1 の方で、ちょっとクランチ作って、下地ですよね。下地作って、DS2 の方でいろいろキャラクター付けしていこうという風に考えてます。じゃあまず DS1 単体でいきましょう。かなりこもった DS1 サウンドですね。で、DS2 単体。DS2 の方は逆にちょっとジャリッとした感じで、これだけで単体では到底使えないなという雰囲気です。で、これを両方ともオン。どうでしょうか？結構ロックな音感じませんか？ちょっとボリュームちっちゃいんで、ちょっとだけ上げますけど、ね、いきなり使えそうな音しますよね。
歪んでる。ただ、分離感とかっていう話になってくると、ちょっと安物っぽいというか、いまいちな感じあるんだよな。そう。あと、ノイズも結構乗る。っていうか、羽織りますわな、それは結構歪んでりゃ。まあこれはね、実際にアンプと、ギター側の位置関係によって変わってくると思うんで、まあ、多めに見つつ、もう少しサウンドいじっちゃいません？ちょっと上げちゃおう。これだけで十分ライブやれますよ。2つで。いいんじゃないですか。で、あれだよね。多分まあ、手元のね、ボリュームで、トップランチもできるし。まあ、手元でね、サウンドを変化させていくというやり方もできるんで、結構いいんじゃないですか？これであなたの JC 対策は万全です。さあ、今回の動画いかがだったでしょうか？ DS1 と DS2 直列でつなぐと結構いい感じ。まあね、一人でもなるほどそうか、その手があったかと参考にしていただけたらなぁと思います。そして参考になったあなた、ぜひともですね、チャンネル登録、いいね、コメントいただけると嬉しいんです。励みになります。あなたの一言が励みになる。それがリョエルギターチャンネルです。さあ、今回の動画は以上となります。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。